お、違うぞ。違う。カットするか置いといて。ちょっと待って。カットされんのやったらやんなよ。今回は、あ、やばい。逃げろ。危ない人よ。逃げろ。やばい。大変や。大変や。どうもワンちゃんです。で今日はこの夜に検証シリーズ撮りたいと思います。ということで今回の企画はバットの滑り止めスプレーはミズノかローリングスどっちが滑りにくいか検証。これはあれな、2社が大手というか、いやほんまはスラッガーもあるよね。スラッガーもあんねんけど、ちょっと今2社しかないから、俺が持ってんのはローリングス、うん、で、あのタクミンが持ってんのがミズノ、うん、で俺はもう普通にあったから買ったわけ、うん、けど多分メーカーが違うってことは中に入ってるもんとか滑れへん感覚は違うはずです。だから今日は検証したいと思います。ちなみに予想どっちが滑りにくいと思う？これはやっぱりなんかやっぱローリングスって海外のメーカーやん一応、うん、木製バット使ってるやん海外って、うん、だから俺はこっちの方がグリップ力あるって勝手に思ってる、うん、今日はカメラマンのダッシュとキャクミンもいるんで、よし、3人のレビューを、オッケー、お願いします。じゃあ早速やっていきたいと思います。ワンチャンネル裏を見ると成分表書いてんねんけど、うんうん、これがローリングスで成分表どこや、え、書いてないよ、こっち書いてないな、うん、書いてる？いや、書いてない。書いてない。でもな、こっち書いてる。ほら、主成分、ロジン、炭化水素系溶剤。あ、ほんまって書いてます。こっちは謎。謎ではないやん。なんだろうな。だって書いてないね。でも同じじゃない？ロジンと。なんか同じバットにつけたら多分分からへんと思うから。うん。俺のバットにローリングス。うん。私のバットに水野。お。使って、ちょっとみんなで握り合いっこしながら。やらしいね。つけます。やっぱみんなやっぱつけ方違うの？そう、このつけ方もさ、俺は暑さに習ってたけど、俺も暑さにわざわざ動画上げてくれはったから、はいはいはい。あ、でも見て、結構くっつくだよ、ほら、う、うん、ほら、うん、こう分かる、ほら、ヘチャーって落としてるな。俺はローリング使ってるからこのバット、これがマックス2、はい、これね。もういいですか、自分の人は。うん、あんまつけへんタイプ、ね、あんまりつけないですね。あんまりネトネトするのが嫌いなんで、この辺でつけて。ローリングスの人によってちゃうのかな。あっさ、すごい、なんかフィット感がすごい、なんかもうなんていうんかな、ネバネバしてる、うん、なんか粘着力がほんまに握ったら、今軽く握ってるんですけど、もう力、ちょっと力入れないとほんまに完全に離れないぐらい。ガムテープの裏って感じだ。あ、ほんとにそんな感じ。あとあの瞬間接着剤つけられた後みたいな。つけられたことないけど俺は。俺いっぱいつけられたことない。これいい、誰に、これいい、お前らに、お前ら、お前ら、あのこっちだ、こっち、こいつこいつ、そんなことせえ。ちょっと音もちょっと聞いとってほしい、音の違いもしかしたらあるかも、うん、こんな感じ。じゃあバッテを変えていきたいと思います。これ水野、じゃあちょっとバット借ります。お、違うぞ。違う、どう違うってこと？まず粘着率が違う。うーん、音も全然ちゃうな、うん、優しい。はいはいはい。でもその滑るかって言われたら滑れへんけど、ジャンルがちゃう。ジャンル、なんかこっちはどっちかって言ったらノリっぽい。でローリングスはなんかガムテープの裏って感じ。じゃあタクミやってみて。確かに全然違うわ。ローリングスの、でもあれやわ、粘着率は両方ある。やっぱり付け方も全然
違うもんね、人と。あやっぱこう見てみたらやっぱり全然違うかな、うん、で音が違うもん。音が違う、うん、なんかさっきのほんまにめっちゃ全部カリって感じやな、くっつけてるって感じ。ちょっとなんかちょっと鈍い音する、低い音する、うん、じゃあ音してな、優しい、はいはい。でも匠くんが言ってるみたいにめっちゃくっついた方がいい人と、あの嫌な人とかと使い分けができるってことやな、うん、粘着力で言ったらロリングスの方が確かに。ただそれだけじゃないもんな、くっついてたら OK なわけじゃないから。そうそうそう、程よさが大事やけど。これでもあれなんかな、メーカーによってつける量も変わるってことか。うん、ありえるかもしれない。一回体で、一回大丈夫やな、体には。じゃあカットするかは置いといて。ちょっと待って、カットされんのやったらやんなよ。絶対流せよ。あの特殊な訓練してるやんな。うん、俺あのロシアで鍛えられてる。一回触ってみて自分で。あ、ネチョネチョする。ネチョネチョ。こっち、あのお前あれか。俺化粧品でも選んでんのか。ここにテスターつけて。どういうこと。いやいやいや、あるやん化粧品でこうやって。肌の色に合わせて。水のつけてみて。十分から行く。いやいや、もういいやろ。うん。どう。あ、つけすぎたな。いいですよ。あ、ちょ、やっぱ違う。あ、あのな、マジでちゃうで。びっくりする。え、面白いで。これがローリングス。下がローリングス。失礼しますね。で、こっちが水の。水の。あ、違うわ。しかも最初つけた時がこっちサラッとしてて、こっちはもう最初からベタベタやってんけど。マジで？ほんまに。え、ほんまに違うわこれ。お。あー、でも違う違う。うん。こっちやっぱあれやな、ガムテープの裏って感じ。なんかほんまにこの肌にもつくのも。こっちの方がネチャってつく感じ。こっちはなんかちょっと液体混ざってるみたいな。なんか松ヤニのあれが多いんかな、うん、あのあれが、比率が。ロジンの成分が。二酸化なんとかっていうのがちょっとこっちの方が多いかもしれないな、うんうん、ちょっと違う、ほんまにちゃう、うん、でもちょっと肌には良くないかもしれないな。やってみて分かった。保育士やからな、やっぱだしもだしも保育士やから、やっぱ肯定文で返してくるな、うん、次からやめとこうねみたいな。どっち派？俺はローリングス派。そうやな。でもしかしたら慣れてるからかもしれんけど、なんかつけんにやったらちゃんとついた方がいいなって思う。俺はつけすぎてた可能性もあるから、ちょっと減らしてもいいかなって思う。うん、僕はやっぱ水野かな。結構ぴっちりくっついてもいいんですけど、自分の調子のバラメーターとしてそのバット投げがあるんですよ。はいはいはい。多分ローリングスやったら投げられへん、くっつきすぎて分かんない。俺とりあえずローリングス買ったからあれやけど、うん、多分その店に水野売ってた。俺水野買ってみよう。俺もなんか水野しか売ってなかった。あ、やっぱそうやんな、うん、って感じです。なんで好きな方を買ってください。じゃ今回は、あ、やばい、逃げろ、危ない人や。見て、逃げろ逃げろ。やばい、大変や。うわ、大変大変や大変や。逃走中。やばい、鉄の棒持ってる。はい、ダーツです。マップッシ。でも、いいとこに来ましたね。何これ今ね、ローリングス推しですね。理由あります？持ちがいいです。僕大体使ってたのが水野スラッガー、はいはい、ローリングスなんですけど、はい、水野とスラッガーって1打席持たないんですよね。バットの真ん中ぐらい振った時にこうファールした時にもっぺんつけようとなったらもう乾いてる。あー、ローリングスはもうちょっと今ねちょうどね肌でやったんですよ。なんで？でもこっちらも粘着率あるわ。今もローリングスの方がずっとちょっと弱なってきた。これずっと何回もこうやってやってるけど、見て、だって手勝ってもこっちの、うん、見えるかな、うん、あ、見えるわ。でも確かにアチさんが言ってるのは合ってるわ。左がローリングス、うんうん、こっちの方がもう手にずっとこっちもちょっと乾いてきた。うん、乾いてきた。だってこれ全然違う、ペチャーなってる。持続させたい人もローリングスか。そうなったら草野球みたいに一回一回タイム取られへんしな、草野球は。てな感じです。いきなり来て何のこっちゃ全然分かっていいんじゃ。今回はこのローリングスと水野のグリップガードの検証でした。でもここにもう一本スラッガーがあるよな、大手メーカーでいうと。でもちょっと試したいな。では今回の動画は以上です。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。おぎり、草野球ワンチャンネル。
めっちゃいいやん。